新品なのに缶ボコボコ。べっこべこでございます。いろんなところに当たったんこのですね。ように風が。非常にお怒りのご様子。取れました。プロステージの匂いがします。これなんかね、ここだけ見たらね、なんだろう。お茶とかワインとかのソムリエみたいな感じ。ソムリエみたいな。オイルソムリエですね。これ一気に入れ